アイテム番号 SCP-447。オブジェクトクラスセーフ。特別収容プロトコル。SCP-447-1 は透明な50ガロンのプラスチック容器に常に保存され、セキュリティレベル3以上の職員により溢れることのないようカメラにて監視されていなければなりません。保存区画は外部からの物体の混入を防ぐため、レベル1のクリーンルームステータスに保たれ、埋葬所、死体工事所、霊安室から 10km 以上離れていなければなりません。どのような状況下においても SCP-447 を死体と接触させてはいけません。SCP-447-1 は約 10cc 毎時の速度で常に粘性の緑色のスライム、SCP-447-2 を排泄するため、健康状態の良好なクラス D 職員が少なくとも1日に1度、スライムの回収に派遣されます。敷地内における死者を出さないための安全手続きを怠らない限り、スライムは適切な装備により回収することができます。輸送中に死者と接触する危険性がない限り、スライムは一般的な密封されたガラスかプラスチック容器で標準的な手段により輸送することができます。悪臭はありますが、SCP-447-1 より回収されるスライムは無毒性、非腐食性及び非放射性で、死体に接触しない限りは完全に無害です。スライムは食用可能で、野菜ドレッシングとして良好であると報告されています。1ガロンのガソリン 20cc の SCP-447-2 を添加することで燃料効率を 150% に向上させることができます。さらに、SCP-447-2 は精製して潤滑剤として使用できます。参考ホイ 447C 蒸留プロセス。これは SCP 財団の保有する装置へ利用することが許可されていますが、死体を潤滑するために使われることはありません。SCP-447 に割り当てられているすべての職員は、ポリグラフによる自殺、死肝愛好及び殺人の傾向テストを通過していなければなりません。加えて、職員は健康かつ良好な体調であり、常に敷地内における安全基準に従っていなければなりません。これは、SCP-447 またはその排泄物であるスライムが死体と接触する危険性を最小限にするためです。説明。SCP-447-1 はスポンジ状の表面構造をした直径約 5cm、重さ 1.37kg の緑色の球体です。物体は触ると暖かく、人体とほぼ同じ温度で、中心の温度はやや高くなっています。SCP-447-1 が死体と接触しない限り、取り扱い担当者による副作用の報告はありません。SCP-447 は財団のエージェントにより、アメリカ合衆国カリフォルニア州の市内にて回収されました。事件は明確に SCP-447-1 及び SCP-447-2 が死体と接触することにより起こり得る危険性を示しています。詳細についてはホイ 447A 回収報告を参照してください。SCP-447-1 及び SCP-447-2 が死体と接触できるようにすることの危険性は明確に文章化されています。詳細な目撃報告はホイ 447B 以前の事件を参照してください。要約すると、ことによれば初期の効果はオフアイブレベルの指令によりデータ削除済み。この領域の研究は禁止されており、違反者は予告なしの抹殺もしくはクラス D への降格処分となります。詳細については上司へお問い合わせください。ホイ 447A 安全対策により SCP-447 が死体と接触しないよう保たれている限り、SCP-447 ハケテルよりセーフへと引き下げられました。潜在的な SCP-447 の応用方法については実験記録 447A を参照してください。実験記録 447A。SCP-447-2 の実験記録。承認オフアイブ、監査オフアイブ、オフアイブ、オフアイブ。計画責任者エイクレフ博士。日付、実験対象 SCP-882。手順 SCP-447-2 を潤滑剤として生成し、
海水より一時的に取り出した SCP-882 の全ての接触部へ潤滑剤として使用した。結果 SCP-447-2 により摩擦とノイズを 50% 低減することに成功したが、サビも取り除かれてしまった。SCP-882 は直ちに海水へ戻し、扱ったスタッフは検査のため隔離された。中、二度と試さないように、いいね。エイクレフ博士。日付、実験対象モルモット一体。ペットショップにて購入。手順死なないよう頭部を液面より高く保ちながら、対象を SCP-447-2 に5分間浸した。結果毛皮が液体まみれになったので、実験対象は SCP-447-2 を除去するための毛づくろいに数時間を要した。それ以上の有害な影響は報告されていない。中 SCP-447-2 を慎重に毛皮より取り除いた後、実験対象はペルー出身のエージェントの食事となった。エージェントはその肉を、彼の言葉によると、これまでで最高の死へ、食用モルモット、だと報告した。SCP-447-2 をマリネに使用するための承認は現在のところステーキが死体を構成しているかどうかを評価するために保有となっている。日付、実験対象 SCP-500。手順対象を SCP-447-2 に5分間浸した。結果あらゆる病気を癒す効果に加え、対象は今や患者の息に新鮮なミントの香りを残すようになった。中、何を期待してこの実験を行ったんだ？君は、真剣に、何が起こると思ってた？エイクレフ博士。日付、実験対象 SCP-76、2。手順 500ml の SCP-447-2 と 500ml のウォッカを混ぜ、ニダースの氷を加えてよく振り、ピッチャーにこした。混合物の約 0.2L をグラスに注ぎ、ミントとライムを添えた。この混合物は、やあアブル、これ飲んでみない？すごくいいよ、と SCP-76-2 に渡された。結果 SCP-76-2 はこの液体が、彼の言葉によると、爽やか、であると同意したが、SCP-447-2 と死体の相互作用を聞くやいなや興味を失った。中 SCP-76-2 は死体になるかまたは死体を作る傾向があるため、さらなる SCP-447-2 との接触はこれを禁止する。日付、実験対象ペンティアム4コンピューター1台、1.5GHz、データ削除済み、付属。手順対象から電源ケーブルを外し、SCP-447-2 に5分間浸した。結果対象はベタベタに固まり、もはや役に立たなくなった。中、こんなことを思いつく頭は蹴り飛ばせ。エイクレフ博士。日付、実験対象 SCP-63。手順、博士は SCP-63 で歯を磨くため SCP-447 を歯磨き粉の代わりに使った。結果、博士はそもそもあまり歯磨き粉を使う必要がないと考えられる。中、おい、一体なんでそんなことを？エイクレフ博士。日付、実験対象死体一体。中テストは中止され、実験を計画した研究者はクラス D 職員に割り当てられた。中、に、君たち、本当にそんなに難しいことか？死体はなしだと言ってるだろう？まったく、決して、絶対にだ。考えるのも冗談にするのも、ましてや試すのは絶対にダメだ。まったく。エイクレフ博士。日付、実験対象エイクレフ博士。手順エイクレフ博士を廊下で待ち伏せ、SCP-447-2 で満たした浴槽へ引きずり込み、約25秒間浸した。結果対象は激高し、もし実験手順に違反しないなら実験を行ったスタッフを殺してやるところだと脅した。中、この混乱が片付いたらすぐに貴様らとはお別れだな。エイクレフ博士。日付、実験対象硝酸カリウムと砂糖の混合物。手順スプーン一杯の SCP-447 を硝酸カリウムと砂糖の混合物に加え、間に合わせのスモークグレネードとした。
結果新しい混合物は燃焼を遅くするだけでなく、発煙量を10倍、持続時間をオリジナルの約5倍に改善した。ただし、煙はミントの香りがする緑色になった。中、安価なスモークグレネードには悪くないが、野外では役に立たないだろう。死体に煙が接触する確率がただ高すぎる。日付、実験対象スナイダー教授。手順 SCP-4472 滴、1ml、雫、1滴ずつをスナイダー教授の両目に、追記。スナイダー教授は乱視で通常は補正メガネをかけている。結果6時間ほど視野が明瞭になり、焦点も合っていたが、すべてが緑がかって見えるとスナイダー教授は報告した。対象の視力は直ちに正常に戻ったが、以前より両目が鮮やかな緑になった。中、まあ、とにかくメガネの方がよく見えるな。スナイダー教授。中、2、視力矯正として市場価値があるかもしれないが、人々は余計な緑色にも気づくだろう。ただそれでも、私は個人使用のためにこれを数リットルほど要求したい。エージェント、まあ。日付、実験対象スキムミルクグラス1杯8オンス、236ml。手順小さじ2杯、10ml の SCP-447 をミルクによく混ぜた。結果ミルクは明るい緑色になり、わずかにとろみを増し、ミントの香りがついた。後に化学分析によってラクトースが含まれていないことが示された。中、おい、これは販売できるかもしれないな。死体がミルクを飲まないことは確かだ。スナイダー教授。日付、実験対象速 NE セメント15ポンド、6.8kg。手順標準の小型ミキサー内にセメント粉末をオガロン、19L、の SCP-447 を入れて混ぜた。結果緑がかった混合物の硬度は通常のコンクリートより 50% 増しであったが、固化には倍の時間がかかった。中、有望そうだが、作るのに時間がかかりすぎるし、死体が中に落っこちる危険性が高すぎる。スナイダー教授。日付、実験対象水カップ2杯、475ml。手順大さじ1杯、15ml の SCP-447 におよく水に攪拌した。結果水は緑色になったが、それ以外は正常。汚染が 78% まで減少した。中、これはスイミングプールへ塩素の代わりとして使うのに良さそうだ。匂いもなく髪が脱色されることもない清潔な塩素水として。ただ残念なことに、いくらかのスイマーは不注意で死体になってしまう。レイエイ、博士。日付、実験対象 SCP-458 により生成されたピザ1枚。手順エージェント、パルヒヌックが片手に1小カップの SCP-447、2を、もう片方の手に SCP-458 を持った。結果 SCP-447、2の構成に明らかな変化は見られていない。SCP-458 はチーズ練り込み生地のハンバーガーピザを生成。SCP-447、2に一切れをつけて食べた後、エージェント、パルヒヌックはクリーミーイタリアンドレッシングのような味がすると告げた。彼がピザを食べるにつれ、エージェント、パルヒヌックの息はフレッシュミントの香りになった。その後、彼は数時間ほどピザの箱をためにかかった。中、SCP-458 の性質に新たな効果をもたらしたものの、突起事項としては、パルに過食の傾向がある程度である。軽い心理療法を受けると良いだろう。デルモリの博士。ドレッシングとして販売することをお勧めしたいのですが、ピザを頻繁にたくさん食べる方は死体になりがちでして。エージェント、パルヒヌック。日付、実験対象携帯電話正1台。手順、の携帯電話を、電源を切ってバッテリーを外した状態で、1リットルの SCP-447、2で満たされたプラスチック容器に5分間浸した。結果、の携帯電話はダメになったため、近くの炉に放り込まれた。燃える、の携帯電話から出る灰や煙は緑色でミントの香りがしたと報告された。中、ねえ。誰か僕の携帯電話知らない?エージェント、パルヒヌック。日付、実験対象コンドームトロジャン製1個。手順コンドームを A、博士の、
データ削除済みに装着し、SCP-447-2 を適用した。それから彼は SCP-447-2 で覆われたコンドームをデータ削除済みにより試験した。結果、データ削除済み。ええ、博士はこの手順を非常によく言った、と報告した。中、それ用の潤滑剤として売れるかもしれない。ただ、警告ラベル程度じゃ士官愛好家が手に取らないようにするのに十分とは思えないな。ええ、博士。日付、実験対象乗用車3台。ホンダシビック2006ダッジ、ストラトス6シボレー、マリブ6角1台。手順 SCP-447 をそれぞれの車へ同様に、オイル、ウィンドウのウォッシャー液、またはラジエーターへと混入させた。結果それぞれの車へ個別にそれぞれの液を加えた結果、各社の様々な要素が改善された。ホンダのラジエーターは車両の平均温度の2倍以上である 340°C を超えるまでオーバーヒートを起こさなかった。排水された水は緑がかって見えた。ストラトスのフロントガラスは新品のように完璧に綺麗になり、ホコリや汚れを寄せ付けなかった。副作用としてガラスは緑色に染まった。マリブのエンジンパーツは動力計上で16万マイルにわたって完璧に潤滑され続けていた。排気は緑色に染まっていた。中、素晴らしい。だが、運転手の知能レベルによっては死体で汚染される確率が高すぎる。AX、博士。日付、実験対象、ブランドのダクトテープ1本。手順ダクトテープを切り取って接着面に SCP-447 を塗布し、すぐセメントブロックに貼り付けた。結果テープは通常の2倍の接着力でブロックに貼り付いた。テープを剥がすと、テープの形に緑色の染色液が残った。中、これは売れるかもしれないが、ダクトテープの使い道を考えると死体に接触する可能性があまりに高すぎる。スラ博士。日付、実験対象サイト、の原子炉。手順定期メンテナンスの際、L の SCP-447-2 を減速剤に添加した。結果減速能は、編集済み、倍に増加したが、それにより内部の温度が急上昇、高温警報アラームが作動した。炉のチャンバーはやや緑が狩ると共にほのかなミントの方向が残された。中、いいね。ただ、各爆発とそれに伴い放射性スライムが広範囲にわたって死体に接触する危険が大きすぎるな。角塚博士。中、2。角塚博士はその認可されていない、非常に危険な試験を行った過度で拘束され、強制施設へ送致された。オフアイブ。日付、実験対象8インチのコルト、パイソン1丁。手順銃は標準的な清掃のため分解されている。掃除用の布は SCP-447-2 の小さな桶に入れられ、5分間浸される。通常通りに清掃され、油を刺す際に SCP-447-2 を使用した。結果銃を撃った際の反動は 35% 減少した。最大速度は約 210%、加速度は 55% 増加したことが確認された。精度は近距離で 3.7%、最大射程で 486% 増加した。最大射程も 40% 増加した。ガンスモークは緑がかっていた。興味深いことに、銃に装填されていた未使用の弾丸はミントの香りがし、緑がかった色合いになっていた。しかしながら、これらの弾丸を取り出し別の銃で発射しても何らの有益な事象も起きていなかった。中より多くの試験をするごとに、私はより技術は進んでいたのではないか、と考えるのです。もしこの死体の、呪い、さえなければ、多くの面で有益なものとなっていたでしょう。この試験では銃は非常に効果的になることを示しましたが、銃は人殺しに使われるため、ある時点で死体に触れることになるでしょう。日付、実験対象 1L のロー。手順ロー SCP-447-2 に比率が21となるように加えた。ろうそくの作成のため、ろうそくの芯をその混合物に浸した。結果ろうそくは10メートルの距離でも 50% 以上の光を放ち、またミントの強い香りも放ちながら燃焼。
しかし、単に蝋のみで作られたろうそくの約半分の時間で消失し、消火が非常に困難であったため CO2 消火器の使用を要した。中販売するのは良いアイデアかもしれませんが、ミントの香りが吐き気を催すほどにあまりにも強かったです。また、光源として使用するにも燃え尽きるのが早すぎます。私は仮にあなたが空気清浄機としてそれを使用したとして、火災になれば危険かつ消火が難しいと思いますし、そして、早い話がそのうちどこかで死体に触れる可能性も十分にあるでしょう。日付、実験対象 SCP-586。手順 10ml の SCP-447、2を、SCP-586 に直接入れた。結果 SCP-586 の構造、組成、効果に顕著な変化は認められなかった。しかし、その後配色の色合いが激しく発光し、ミンクの強い香りが報告された。中、この実験の継続には意味がないように思えるが、これは安全だ。死体に触れる可能性は非常に低い。博士。日付、実験対象 SCP-914。手順円筒状のガラス容器に入れた1リットルの SCP-447、2を SCP-914 に設置し、ラフにセットして、改造した。結果すべてが正確に元々の10分の1の質量を持つ、円筒状のガラス容器10個がそれぞれ 100ml の SCP-447、2を保持している。中、それで、君は一体何を期待していたのかね？博士。日付、実験対象 SCP-914。手順円筒状のガラス容器に入れた1リットルの SCP-447、2を SCP-914 に設置し、コアースにセットして、改造した。結果円筒状のガラス容器に入れた1リットルの SCP-447、2。すべての SCP-447 にはターショプストランカチュス、ハンドウィルカに類似した組成及び2時間の半減期を有する編集済みが含まれており、これを徐々に分解させる方法で回収した。中、大部分が十分に分解された後、この新たな液体を以前と類似する手段での実験に通すことを提案する。博士。中、2、サイトの料理長であるエージェント、R は、この新たな液体が、シンプルかつ酸っぱく、なうえ、驚くほど魅力的な、味を持つことを報告し、料理での使用のためにゴエルを要求しました。要求は拒否されました。日付、実験対象 SCP-914。手順円筒状のガラス容器に入れた 1L の SCP-447、2を SCP-914 に設置し、11にセットして、改造した。結果一体の死体、中 SCP-447、2と SCP-914 とのさらなるクロステストはオフアイブの指令によって禁止されています。日付、実験対象、ブランドの塗料下塗り液に L。手順 250ml の SCP-447、2を塗料下塗り液にまんべんなく混ぜ合わせた。結果下塗り液は緑の色素を帯びて、ミントの香りがし始めた。下塗り液の異なる缶と比較した場合、得られた塗料は約 200% 以上不透明であった。中これはホームセンターで販売できるかもしれませんが、塗装面に死体が接触する可能性が高すぎることに加え、部屋全体が下塗り液で塗装された時にミントの香りが非常に強くなるでしょう。日付、実験対象。ブランドのサイズ121のランニングシューズ一組。手順 10L の SCP-447、2をホームセンターに売られている標準的なバケツに注ぎ入れた。ブランドのシューズ一組を SCP-447、2に5分間浸し、取り出した。その後を、研究員の足に装着した。結果足裏のゴムの密度が 37% 増加し、被験者が若干速く走行しているのが認められた。靴紐は 13% 合成が増加し、結び目がほどける可能性が若干減少した。靴からはミントの香りが放出された。
中、我々はこれを、ある種の靴の調整剤として販売することができるかもしれませんが、私は多くの死体が靴を履くという事実に注意が必要だと思います。おう、研究員。日付、実験対象例博士のものである様々な衣服。手順洗濯機において 100ml の SCP-447-2 が洗剤の代わりに使用された。例博士の衣服は30分間洗われ、乾かされた後に例博士が着用した。結果衣服は破れに強くなり、また縮みにくくなったようである。例博士は以前より衣服が心地よくなったと報告した。衣服はわずかに緑の色合いを帯び、わずかにミントの香りがするようになった。中、これを洗剤として売り出すことができますが、緑の色合いと臭いが好きではない人もいるでしょう。それに死体はよく服を着ているという問題があります。レイ博士。日付、実験対象兵キラ博士の手。手順一滴の SCP-447-2 を、スポイトで吸って対象の手の甲に垂らした。結果兵キラ博士は近くの研究員の顔面を兜で叩きつけた。研究員は叩かれた後、口からミントの香りがすると語った。兵キラ博士は同様の行為を他の人物に言ったが、効果は消えていた。中、まず第1に、なぜやった?第2に、なぜこんな行為を許可した?エイクレフ博士。日付、実験対象標準の手指消毒剤 5ml。手順対象と SCP-447-2 と2対1の比率で混ぜ、V、博士の左手につけた。結果対象は V、博士の左手の異物を普段より 30% 多く排除したが、残りの細菌はより有害な菌種に発展し抗生物質耐性も高まった。これにより、付けられた領域に複数の傷が現れ、そのほとんどは数日後に消失した。中、もし我々がスーパー耐性菌の問題を乗り越えられれば、こういったものを消毒剤として販売できるでしょう。消毒剤が死体に接触する確率はいかほどでしょうか?V、博士。